レビ記第19章。主はモーセに言われた。イスラエルの人々の全会衆に言いなさい。あなた方の神、主なる私は聖であるから、あなた方も聖でなければならない。あなた方は各々その母とその父と恐れなければならない。また私の安息日を守らなければならない。私はあなた方の神、主である。虚しい神々に心を寄せてはならない。また自分のために神々をいて作ってはならない。私はあなた方の神、主である。秋穏祭の犠牲を主に捧げるときは、あなた方が受け入れられるようにそれを捧げなければならない。それは捧げた日とその翌日とに食べ、三日目まで残ったものはそれを火で焼かなければならない。もし三日目に少しでも食べるならば、それは忌むべきものとなってあなたは受け入れられないであろう。それを食べる者は主の聖なるものを汚すので、その咎を負わなければならない。その人は民のうちから断たれるであろう。あなた方の地の実りを刈り入れるときは、畑の隅々まで刈り尽くしてはならない。またあなたの刈り入れの落ち穂を拾ってはならない。あなたのブドウ畑の実を取り尽くしてはならない。またあなたのブドウ畑で落ちた実を拾ってはならない。貧しい者と寄留者とのためにこれを残しておかなければならない。私はあなた方の神、主である。あなた方は盗んではならない。欺いてはならない。お互いに偽ってはならない。私の名により偽り誓ってあなた方の神の名を汚してはならない。私は主である。あなたの隣人を虐げてはならない。またかすめてはならない。日雇い人の賃金を明くる朝まであなたのもとに留めておいてはならない。耳しいを呪ってはならない。召しいの前につまずく者を置いてはならない。あなたの神を恐れなければならない。私は主である。裁きをするとき不正を行ってはならない。貧しい者を偏ってかばい、力ある者を曲げて助けてはならない。ただ正義をもって隣人を裁かなければならない。民のうちを行き巡って人の悪口を言いふらしてはならない。あなたの隣人の血に関わる偽証をしてはならない。私は主である。あなたは心に兄弟を憎んではならない。あなたの隣人を年頃に納めて彼の家に罪を身に負ってはならない。あなたは仇を返してはならない。あなたの民の人々に恨みを抱いてはならない。あなた自身のようにあなたの隣人を愛さなければならない。私は主である。あなた方は私の定めを守らなければならない。あなたの家畜に異なった種をかけてはならない。あなたの畑に二種の種をまいてはならない。二種の糸の混ぜ織りの衣服を身につけてはならない。誰でも人と婚約のある女奴隷でまだあがなわれず自由を与えられていない者と寝て交わったならば、彼ら二人は罰を受ける。しかし殺されることはない。彼女は自由の女ではないからである。しかしその男は献祭を主に携えてこなければならない。すなわち献祭のお羊を会見の幕屋の入り口に連れてこなければならない。そして祭司は彼の犯した罪のためにその献祭のお羊を持って主の前に彼のために贖いをするであろう。こうして彼の犯した罪は許されるであろう。あなた方が彼の地に入ってもろもろの果物の木を植えるときは、その実はまだ割礼を受けないものとみなさなければならない。すなわちそれは3年の間あなた方には割礼のないものであって食べてはならない。
4年目にはそのすべての実を聖なるものとし、それを賛美の供え物として主に捧げなければならない。しかし5年目にはあなた方はその実を食べることができるであろう。こうするならばそれはあなた方のために多くの実を結ぶであろう。私はあなた方の神主である。あなた方は何をも血のままで食べてはならない。また占いをしてはならない。魔法を行ってはならない。あなた方の瓶の毛を切ってはならない。髭の両端を損なってはならない。死人のために身を傷つけてはならない。また身に入れ墨をしてはならない。私は主である。あなたの娘に遊女の技をさせてこれを汚してはならない。これはみだらなことが国に行われ、悪事が地に満ちないためである。あなた方は私の安息日を守り、私の聖書を敬わなければならない。私は主である。あなた方は口寄せまたは占い師のもとに赴いてはならない。彼らに問うて動されてはならない。私はあなた方の神主である。あなたは白髪の人の前では起立しなければならない。また老人を敬い、あなたの神を恐れなければならない。私は主である。もし他国人があなた方の国に起立して共にいるならば、これを教えてあげてはならない。あなた方と共にいる気流の他国人をあなた方と同じ国に生まれた者のようにし、あなた自身のようにこれを愛さなければならない。あなた方もかつてエジプトの国で他国人であったからである。私はあなた方の神主である。あなた方は裁きにおいても物差しにおいても計りにおいてもマスにおいても不正を行ってはならない。あなた方は正しい天秤、正しい重り石、正しいエパ、正しい品を使わなければならない。私はあなた方をエジプトの国から導き出したあなた方の神主である。あなた方は私のすべての定めと私のすべての掟を守ってこれを行わなければならない。私は主である。